ソクラテスとプラトンの関係と思想の違い。イントロダクション。ソクラテスとプラトンは、古代ギリシャの哲学者であり、重要な関係を持っています。ソクラテスはプラトンの師であり、彼の思想の基盤を築いた人物として知られています。しかし、二人の思想にはいくつかの違いも存在します。本動画では、ずんだもんと四国メタンの対話形式で、ソクラテスとプラトンの関係と思想の違いについて探っていきます。ソクラテスとプラトンの関係。ソクラテスとプラトンの関係について教えてほしいのだ。ソクラテスとプラトンの関係は師弟関係なの。プラトンはソクラテスの弟子で、彼の教えに深く感銘を受けたの。ソクラテスは哲学の基本的な問いかけを通じて、人々の考えを探求したの。彼の哲学的な方法論は、プラトンに強い影響を与えて、彼の思想の基盤を築くことになったのよ。なるほど。ソクラテスの哲学的な方法論が、プラトンに大きな影響を与えたのだな。ソクラテスとプラトンの関係は、師弟関係としてとても大事な役割を果たしたのだな。思想の違い。ソクラテスとプラトンの思想は違うのだ。ソクラテスの思想は、知識の追求と倫理的な問いかけに重点を置いているの。彼は、自分の無知を知ることが真の知識であるという考えを持っていたわ。一方、プラトンの思想はイデアという概念に基づいているの。彼は物質世界の裏側にある理念的な世界を信じていて、その理念を知識として追求することを目指したのよ。二人の思想の違いには興味深いものがあるのだ。影響と需要。ソクラテスとプラトンの思想はどんな影響を与えたのだ。ソクラテスとプラトンの思想は西洋の哲学史において非常に重要な位置を占めているわ。彼らの思想は後の哲学者や思想家に多大な影響を与えたの。特にプラトンのイデアの概念は中世のスコラ学やルネサンス期の哲学に大きな影響を与えたの。その影響は現代の哲学や思想にまで及んでいるわ。ソクラテスとプラトンの思想は哲学者たちに深い影響を与えただけじゃなくて、今の哲学や思想にも大きな影響を与えてるのだな。その影響力はとても広い範囲に及ぶのだな。まとめ。ソクラテスとプラトンは、古代ギリシャの哲学者であり、師弟関係にありました。ソクラテスの哲学的な方法論は、プラトンの思想の基盤となりましたが、二人の思想には違いもあります。ソクラテスは倫理的な問いかけに重点を置き、プラトンはイデアに基づいた知識の追求を重視しました。彼らの思想は後の哲学者や思想家に多大な影響を与え、西洋の哲学史において重要な位置を占めています。その影響は現代にまで及び、私たちの考え方や哲学にも深い影響を与えています。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。